動画子供版、今日のテーマはライドシェアです。ラボットのテンテンです。よろしくお願いします。今日のテーマ、ライドシェアって何ですか？ライドシェアっていうのは、そのたくさんの人で一つの一台の車をこうシェアするという意味なんですけど、最近ビジネスとして注目されているのは、Uber などのスマホのアプリを使って、車を呼び出して、で、複数の人が一台の車に乗って、で、運転する人はプロの運転手じゃなくても、普通に自家用車に乗ってる人が、自分の車の空いた時間に、その、運転手の仕事をすると。で、まあそういう料金やなんかは、その、Uber があらかじめアプリやなんかでちゃんとわかるようにして、タクシーよりかなり安い値段で、お客さんを運ぶことができるというビジネスで、もう先進国では、まあ大抵使えますね。まあ皆さんも使ったことある人多いと思うんですけど、タクシーの半分以下の値段で、行けますね。日本ではライドシェアって乗れるんですか？乗れないんです。で、その原因はそういうUber を含めてそのライドシェアの会社が法的に認められてないんですね。だからいわゆる白タクの扱いになってる。白タクってのはその、まあ、違法なタクシーの業者ですね。白ナンバーのタクシーで、まあ、大体そのほとんどの世界の大都市では中国でもですね、乗れるんですけど、日本ではその免許が、会社に免許が下りてないので、 Uber はその Uber Eats っていうね、あの出前のビジネスをやってるけど、人間を運んで乗せるっていうことができないんですね。そうするとどうすればいいんですか？この日本でライドシェアが解禁されない最大の理由は、タクシー会社が反対してるからなんですね。これはまあ当たり前のことで、今のタクシーよりも大幅に安い値段でライドシェアっていうのは、乗せることができるわけですから、そういうのが入ってくると、今のタクシー会社とか個人タクシーは、決まった値段で運行してますから、競争としてその、まあ、自由な価格の Uber が入ってくると競争に負けちゃうと。だからそういうタクシー会社が反対して、で、まあ、いわゆる族議員と言われるんですね、タクシーハイヤー議連の政治家の皆さんが、タクシーの免許をライドシェアに下ろすかどうかという議論をずっとやってるんだけど、下ろすことに反対して、ライドシェアは日本ではできないわけですね。で、そのおかげで今コロナが明けて観光地でお客さんがたくさん来ましたけど、タクシーが少ないもんだから、観光地なんかはね、京都なんかはもう全然タクシーに乗れないと、長蛇の列になっちゃって、でおまけに運転手もコロナで人手不足になっちゃったんで、タクシーはほとんど使えない。もっと問題なのは、今地方ではですね、その車がこうないと生活できないようにだんだんなってきてるわけですね。公共交通機関がなくなって廃業になっちゃって、その自家用車に乗れる人はまだいいんだけど、この本当の高齢者とかですね、なかなか外に出られない、つまり自分で車を運転できないような人というのは、本当の交通弱者になってしまうわけですね。で、そういう人はライドシェアが使えれば、その自分でね、車の免許持ってなくてもその生活できるようになるでしょ。まあ、今でもタクシーに乗ればいいんだけど、タクシー毎日乗るってわけにいかないと。それよりもライドシェアにすれば、もっと安い値段で地元で移動ができると。で、ただしこれは地方ではなかなか採算が難しい可能性があるので、そういうものは地方自治体がね、ライドシェアを運営すればいいわけですね。これも世界的にはたくさん例があって、
今、まあ、どこでもその地方の公共交通機関というのはなかなか採算が難しくなってますから、その代わりにライドシェアで地方のインフラを整備するということをやるべきだと思うんですね。それからもう一つ言えば、環境のためにも自家用車がたくさんあるよりもライドシェアにした方が効率がいいと。自家用車ってのは保有している時間の 3% ぐらいしか乗っていないので、そういう、こう無駄なインフラを持つよりも、その一つの車をみんなでシェアして使う方が環境にもいいだろうと。まあこれ社会的にはね、いいことばっかりなんだけど、たった一つ、そのタクシー業界が反対してできないと。で、まあ最近はね、菅前首相とかなんかがライドシェアを検討しなきゃいけないということも言い始めたので、もしかすると事態は動くかもしれません。てんてんパパ、ありがとう。ありがとう。